年齢とともになんかほうれい線、頬の肉が下がってきてほうれい線が目立つようになったのと、あとはまあ体重が増えたり減ったりを繰り返してなんか顔の肉が増えてきたなと感じてきたのでリトリフトをしたいなって思いました。はい、今丸顔で悩んでいるのでシュッとした卵型になりたいです。今日はよろしくお願いします。では、リトリフトにご興味がおありということなんですが、どの辺が気になるとか、なんかどういう風になりたいとか何かありますか？このほうれい線が年々ちょっと目がくっきりしてきてしまったのと、あとその元々丸顔っていうのもコンプレックスだったので、なんかそのシュッとさせたいなと思っています。わかりました。はい、なんか理想の輪郭っていうのはこう、できるだけシュッとっていうような感じですかね。あ、そうですね。ちょっと自然な感じで、はい、なるべくシャープにっていうようなイメージで大丈夫ですかね。はい、はい、お願いします。ここ頬骨があって少しちょっとこの下が欠けてらっしゃるんですよね。でこっちに比べるとちょっとこっちの方が頬骨の方が大きいのかなっていうところなんですが、でこの下側のこの部分ですね、ここはちょっとエラがちょっとあるのかなっていうところで、まあ、食いしばりか激しいされるのかちょっと筋肉の肥大が見られますね。なのでここはちょっとエラのボトックスで痩せさせてあげるとここの張ってる部分がなくなると思います。で、できるだけシャンプーということなんですけれども、ちょっと糸リフトでね、しっかり上げていかれるといいのかなというところで、この辺りのボリュームを上に移動させる感じです。昔はちょっとここがこけてなかったと思うんですよね。で、だんだんちょっとここがこけてきて下に下がってきちゃうっていうところがあるので、本来の位置に戻していきます。下からグイッと上げて、お口周りをすっきりさせて、このボリュームを頬のこけてる部分のところに移動させて、このこけてるところをなくして、ここの下のところをすっきりさせるという感じで、できるだけしっかり上げていきます。あとね、ほうれい線がっていうことなんですけど、まあ、他の皮膚でつながっているのでここを上げると多少あのほうれい線のところって引っ張られて薄くはなるんですが、主な原因ってメガフットなんですよね。ほうれい線があってここのボリュームが原因でちょっとここの段差があるように見えてしまうというタイプの方なので、本来根本的な解決っていうのはこのメガフット脂肪を取ってあげるとところはスッキリしますが、ちょっと今回脂肪を取るのはっていうことなので、脂肪を取る決意がもしできたら、はい、その時、はい、簡単な検討されるといいかと思います。ありがとうございます。大丈夫ですかね。大丈夫です。はい、でちょっと横から見た時に顎の高さがちょっと足りないのかなっていうふうに思うのと、こっちをキュッとつぶった時に少しちょっと骨の指示はですねちょっと出るので、ここのシワに関してはもし決まるようだったら顎のボトックスをして、ちょっとここのシワが出ずにするんとした顎にして高さをちょっと出してあげてもいいのかなと。正面から見た時にも少しちょっと平らでいらっしゃるので、リトリフトでここギュッと上げた後平らよりかはちょっとだけ出して少し丸めた。顎のヒアルロン酸やるとお顔がね長く見えるんじゃないかって心配される方もいらっしゃるんですけど、メインはちょっと高さで少しこう長くギョンっていうことではなくって、ちょっと丸みを持たせるぐらいにしておくと、むしろお顔が小さく小顔にシャープに見えますので、とても綺麗な輪郭になるかなっていうのでおすすめではあります。ぜひお願いします。では今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。で糸は、ここですね、1、2、3、4、こっちも1、2、3、4、4つの中からまず4本ずつ入れていきます。で糸を解き上げていただいて、でバランスを見てもう1本ずつ入れるってことになるので、糸は5本入るんだけど穴は4つっていう感じになります。で顎のところはちょっと丸みを出しつつ、ちょっと高さを出して、でおしわが出ないようにボトックスをします。でエラのボトックスをして丸になります。はい、ではよろしくお願いします。はい、じゃあ始めていきますね。はい、よろしくお願いします。では眠くなるお薬入っていきますよ。はい、
です。大丈夫です。はい、お鏡見ていただいて、今こんな感じになってます。で、顎をね、ちょっと斜めからとか見ていただくと、高さが出たのがあると思います。今ここが腫れてます。なんで横に大きくなった、丸くなったって感じると思うんですけれど、そこは1ヶ月かけて切っていきます。このラインくらいは完成なんですが、そこに痩せたんで、ここがシュッと。すごいね、ここがもうめっちゃなくなったなと思ってたんですよね。でちょっとこれで腫れが引いてくるのを待ってください。はい、この辺は大丈夫かなと思うんですが、ちょっとここに顎のところに朝が出る可能性があります。顎の内出血って結構赤いのが結構バッと出ますが、一緒なので消えます。絶対消えるので、ちょっとメイクの方をかばしてください。はい。はい、あとは何か心配なことありますか？全然もうなんか痛みもなくてすごい嬉しいです。はい、ではお疲れ様でした。そう、たるみは直後からもうなくなっているのがすごい分かって、1ヶ月後になるともうすごいシュッと綺麗になったので、家族からも友達からもシュッとしたねとはもちろん言われるんですけど、顔の形が綺麗だねって言われることがあって、それがすごい嬉しくて、今回なんか勇気を出してリフトをやってとても良かったなって思ってます。当日から友達とご飯食べに行ったりとか、 2、3日後、多分一番内出血とか出やすい時も全然メイクとかしたら隠れる程度だったので、なんかもうなかったように感じました。整形前は痛みとかデザインとかいろいろ不安な気持ちがとてもいっぱいあったんですけど、実際整形をやってみて痛みとかに関してはしっかり対応してくださったし、仕上がりもとても満足いくもので、整形後は自分のコンプレックスが解消されて、鏡を見るたんびに自分の顔の形綺麗だなって思うぐらいとても満足したので、今回整形を受けてとても良かったです。